はい、どうもこんにちは、麻酔塾の麻酔です。さあ、伺っていきましょうということで、堀口英寿さんは原告はどんどんなくなり、被告はどんどん増えるっていうね。はい。つまり、堀口英寿さん原告は、どんどんなくなりますと。堀口英寿さん被告はどんどん増えるっていうね。はい。という、まあ、残念な状況になったわけなんですけども、はい、まあ、この情報が私、正確には分かってないんです。はい。つい先ほど、感染者さんの過去の動画を見てて、へえ、そうなんだということになりましたね。はい。いうことになります。で、ポイントになるのはこちらということですね。どっかの軍事評論家とかカルピス軍団とかどうしようもないカスやろって言ってるのはそういうことなんですね。ほんとどうしようもないですよ。そうそう。どっかの軍事評論家に関しては言うんですけど、やっぱり感染者さんにはどっかの軍事評論家についてね、言及してくるっていうところがね、やっぱすげえな、センスあるなと思ってるんですよ。俺もあいつはめっちゃムカついてる。あんなんで軍事評論家とか言えんの？こんなん戦争する前に分かることやん、こんなん。お前ね、戦争がどうのとかもう語らんといてほしいよね、評論家とか言って。うん。もうなんか、変えたらって思う。軍事評論家とか言って。これの勝ち目も分かれへんねんで。そう。しかもなんか今要するに何にも要するに喋ってへんやろ。もうなんか敗北が決まってるって、もう完全に要するに敗北が決まっているみたいな状況になったら何にも要するに堀口英寿さんに関して言及せえへんやろって。で、カルピス軍団も要するになんか、死因って言うてうやむやにして要するに解散されてるやろって話。やろって。で、こういう風な連中ばっかりやって話なんですよ。でもどうしようもないからさ。私もあれですよ、堀口英寿さんが勝つみたいなことを言ってるやつっていうのは、まあ基本的にまあ吊るし上げするか、まあ、吊るし上げするか、あんまりにも鬱陶しいやつはもう、まあ、ブロックしましたから。いや、だから関わりたくないって言って、お前みたいなやつと。だから、わかんねえやつだから言っとくな、つって。だから、興味ねえよ、つって。普通わかんねえかなとか思うんだけど、それすらわかんなかったみたいですからね。はい。なんか一人一匹いましたけどね。一匹なんかずーっとなんか、ツイッターとか X でずーっと言ってくるんで、だから、興味ないって言って話をしてる。なんで、お前に興味があると思ってんだよ、俺がっていう。思わないから、別に。そう、堀口英寿さんが勝つって言ってる時点で、あ、こいつバカだなとしか思ってないよ、もう。どうしようもないやつだな、これっていう。どう見たら、どういうシナリオを書いたら、堀口英寿さんが勝つっていう世界戦になってんのかなっていう。そう。裁判で一個やにこう勝ったところでネットのおもちゃになる未来しか見えないのに、それで要するに堀口英寿さん焚き付ける連中っていうのは相当人間性やばいか、認識能力がおかしいか、そうっていうことになるでしょって。はい。ということですね。はい。なので、一応だけ言ってますが、私この2種に関しては、今後付き合わないんで、皆さんチャンネル登録、消してもらって結構ですってね、2つだけ言ってみます。まず1つ目なんですけど、堀口英寿さんを煽り続けた人。はい。二度と私には関わらないでください。はい。二つ目、堀口英寿さんが勝つって言った人。はい。いらないっす。いらないっす。どこの世界線勝ったら、勝てるのかがわからないって話です。はい。私が言ったら勝つ、負けるっていうのは、社会的に勝つとか、そういうことまで含めてって言ってるにもかかわらず、法律でいくつかの裁判では勝てますって、まずそういう意味で言ってないな、俺っていう。それは国語力の時点でもやばいじゃないですか。アルミホイル巻かなあかんレベルの人で、人に物を、言うっていうんで、間違ったことをドヤ顔で喋るっていうんで、しかもそれ間違ってるよって指摘を受けて、病院に行くっていうふうな作業ができない人を、別に俺は関わりたくないわけです。関わりたくないので、はい。どっか行っていいよっていうことですね。はい。なので、まあ、はっきり言うと、二つだけ言っておきますが、はい。で、もうこの状況下になったっていう状態だったら、法律上でも勝つ確率ってほぼゼロになってるわけですよね。まあ、新たになんか要するになんか裁判してみるっていうのがあるんだったらいいんですけど、まあ、それどころか過去に要するになんかやらかした学習院告発罪とかなんかの要するに、間接強制金が要するにどんどん積み上がってくるっていう、なんか地獄の中の地獄みたいな、地獄の中の地獄みたいな状態になってるっていう状況になってるわけですよねって言いました。だから、この二つに関しては私は二つの種類に関しては私はもう今後関わりたくないんで、どっか行っていいですよって話です。はい。まあ、X の方では、すべて粛清しましたね。堀口英寿さんが勝てるみたいなことを書いてたやつは全部フォロー切って、フォロー切ってっていうか、フォロー解除ザーってして、で、堀口英寿さんを要するに、煽ってたやつっていう、堀口英寿さんを煽ってたやつっていうに関しても、これも切りました。はい。
でもまあ大体ほとんどの人の要するにフォローの内容とか見てて、堀口哲さんの内容とか見て、あ、これうちのフォロワーやなとか見てて、見たりした場合に関してはそうなんですけど、まあどっかの軍事評論家にブチ切れてるやつはめっちゃ多かったな。どっかの軍事評論家にブチ切れてるやつとカルピス軍団にブチ切れてるやつがフォロワーにいっぱいいた見て、うん、やっぱ俺のファンと思った。うん、やっぱ俺のファンやっぱそこが多いよねと思ってちょっと嬉しかったですね。はい。では、ポイントになってくることいきます。はい、松井先生の予想当たりましたねって、イエイってね。また、予言者としての、第一歩として予想になりました。まあ、全然嬉しくないけどねって。全然嬉しくないけどねって。っていうかね、一つ言わして、はい。堀口秀俊さんに勝ち筋はねえよなんて、俺のファンやったら誰でもわかる。まあ、で、偏差値俺高いんです、低いんです、高卒ですとか、中卒ですとか、関係ないよ。関係ない。まともな認識能力があるんだったら、まともな認識能力があるんだったら、偏差値が高い低いとかいうレベルの話とか、ね、自分がついてる職業がどうとか、法律のこと知ってます知りませんとかいうレベルの話じゃなくて、常識っていう、8割ぐらいの人が持っている常識っていう感覚さえ持ってれば、これは堀口秀俊さん、一個二個仮に裁判で勝ったとしても、社会的に失うものが大きくなっちゃうよねってことは、誰でもわかります。はい。で、うちの前にやったら当然私より優秀な方の方がほとんど多いので、はい。当然誰でもわかりますということです。はい。で、皆さんはわかってるとは思うんですけど、ここは未だに誤解してる人がいますけど、だから私は堀口秀俊さんがバッて出てきてわけのわからん行動を要するに取ってるときに、私はあの時一番初めの時だけ堀口秀俊さんの動画を大量にアップしまくったってそういうことなんです。だから言ってたでしょって、だからそれやってたら堀口哲さん刑務所の中に入ることになっちゃうよとね、要はなんか借金抱えたりとかすることになるよと、いろんなところでトラブルになったりするよとね、そうネットのおもちゃになってしまうとか、その社会的に要するに抹殺されるみたいな状態になったりとか、社会的に排除されるっていう風になっちゃうよと、なっちゃう可能性があるよと。じゃあみんな要するにどういうことになってるの、少なくともうちの要するに視聴者のやったら絶対いじるなよと。絶対言うなよと。特に慎重なことに関しては要するに言うなよと。本人が嫌がっていることに関しては言うなよと。そういうことはやらないでおこうねって。で、周りで会う人がいて自分と知り合いだったりしたらそういうの会おったら良くないよって。ちゃんと要するに声掛けしようねっていうふうに言ってたわけです。で、そして堀口秀俊さんには当然堀口でやめとけって。だから別にわざわざ堀口秀俊さんに DM を送るつもりはないよ。なんでそんな1円にもならんことやらなあかんの。そういうのは一切興味ないんで、この後動画見て堀口秀俊さんがどう思うか堀口秀俊さんが考えればいいだけの話なんで、はい。別に堀口秀俊さんを説得する義務も権利もないんで、はい。お金にならないんでね、そこはちゃんとシビアに分けてます。私動画活動や SNS 活動はお金儲けのためにやってるっていうふうにちゃんとシビアに分けてますんで、はい。当然そうです。再生回数が増えますだったりとか、フォロワー数が増えますとか、PV が増えますっていうからやってるわけで。なんでその直接的に要するに DM ってこうしなきゃいけないですなんて言わないんですよ。そして皆さんが言う人ですね。堀口秀俊さんと同じ立場になった時、もしくは堀口秀俊さんと同じような人見た時、絶対やっちゃダメですよっていうことを、俺は俺のファンに伝える義務はあるかもしれないけど、それ以外のやつは別に自由に勝手にやれよって話です。はい。よろしいでしょうか。はい、ということですね。はい、でもこちら。堀口さんが秀俊さんが勝つとか煽ったことある人たち、はい、今皆さん見て、あ、今さん皆さん見て、はい、これ、はい、こいつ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 に訴えられた、俺ボロクソに言ったるからこいつに訴えられた、こいつからは訴えられてもいいと思ってる、正直、はい、どっかの軍事評論かなはい、ということになりますけど、まあこいつな、こいつこいつ汚いやろ、こいつこいつ汚い、こんなんなるななって俺言ってるんですよ。こんな人間なったらあかんでっていう話をしてるんです。そうやろって間違えてんたら間違えました、ごめんなさいってちゃんと言うべきやと思う、それは。俺も要するにいろいろ言っていたでしょ。なんか発信しててお前間違ってるぞっていうのと、あ、これに関しては間違ってますねっていうふうにちゃんと言うでしょって俺。何回も。そう、100件、だなんか上昇無敗とか言われてんやけど、いや、いつ上昇無敗だ、俺結構間違えててごめんなさいやってんやけどっていう話になるんやけど、なぜか上昇無敗の松井くんみたいになってるんですけど、そういうふうになってるでしょ。これ見てみて。汚いやろ。自分が言ったことで叩きつけたことによって、堀口秀俊さん不幸になってる部分あると思うよ。それはもちろんね、決定したのは堀口秀俊さんやから、堀口秀俊さん自己責任ですよ。それはそうですよ、確かに。そやけど、この人らに責任ないですかって、これあるよねって俺言いたいんです。
この二つに要するに責任ないですかって話です。セブンナイスとかも含めてね。それで神原弁護士は別にいいですよ。自分が担当弁護士としてついてるから。それ以外の弁護士とか何してんのとかも。はっきり言う。神原弁護士はその弁護活動最後までやるって言ってんのよ。ケツ持つってやってんでしょ。だから俺はある意味で言うと神原弁護士はセブンナイスの中では、まあ、言ってることとかは全然理解できないけど、行動に関しては一貫性はある程度あるからいいんじゃないって言ってるのはそういうことです。そうそう、評価値高いでしょって。セブンナイツの中ではね。そう、新堀先生と、要は、新堀先生と、なんて、神原はじめ弁護士以外は、まあ、興味ないかなっていう話になってるけどって。っていうのはそういうこと。はい。っていうことでしょって話ですね。これ汚いよなって話ですね。だけど、この人一番要するに、法的な観点から見てほしいです、皆さん。法的な観点から言うと何も罰せられないです。何も罰せられないでしょ？そうそうそう。で、また要するにしばらく経って風化してって、この事件が完全に風化してって、3年も経ちはどんな事件でも風化しますよ。で、それ風化した後、要するにさも下り側でまた仕事しだすみたいな感じですか。そういうもんですよ。そうそうそう。でも、俺ははっきり言うとくけど、こんな人間性になったらはっきり言って、生きてても死んでても死んでるからな。うん。だから、ここの視聴者のみんなにはこんな風な人間にはなるんだなって俺はっきり言うとく。こんななったら生きてても死んでても死んでるからな。心臓動いてるわけよ、はっきり言うけど。そう、なんの要するに、その、筋もなければ、なんの要するに、ちゃんと要するに、その正当性もないし、そういう人がこういう風になってるっていうことです。はい。俺はこんな生き方するぐらいだったらはっきり死んだ方がマシって思ってるんで、はい。こんな生き方して、要するになんか金得まくりますって言うんやったら、まあ、はっきり死んだ方がマシかなっていうふうに私は思ってます。よろしいでしょうか。はい。というんで、まあ、もしこういうふうな人たちになってしまったら、もう松井先生とお別れね。はい。よろしいでしょうか。それでは本日もご視聴いただきまして、誠にありがとうございます。